ジやサンマが22日深夜放送の MBS ラジオヤングタウン土曜日に出演。元妻大竹しのぶら家族との場、別居を振り返った。大竹のインスタグラムによると、今月17日の大竹の誕生日に1日のさんまさんのお誕生日も兼ねてみんなで集まりましたとのこと。画像ではさんまと長男にちかさんがや外で肉を焼く様子が添えられていた。この投稿についてリスナーから振られたさんまは、あのバーベキュー地獄でしたとバッサリ。こないだの一番蒸し暑い、とんでもないと時です。ほんでクーラーの効いた部屋でみんな待ってんでんでな、どう思う？ほんでトング長いのあんのに、今回見つからなかったって短いトングやねん。普通のちっちゃい、と嘆いた。どうやらさんまが到着する前に、にちかさんが火起こしだけ行い、本番で肉を焼く作業はすべて任されたようで、暑い、暑い、言うてんのに、今日メインなんだから、部屋にいなさいよ、にちかがやるからっていうのが普通やんか。焼いてやって。にちかわかんないから焼いて、別荘のあるオーストラリアじゃうまいやんとかわけわからん。あっちはガスや中年。と、口が止まらず。さらに懇意にしている寿司屋の大将が超高級刺身を持ってきたため、肉が焼ける前に食べ出したといい、これで、お腹いっぱいになっちゃうよねやって。今、肉焼いてる。今、肉焼いてる。ほんまに腹立ったわとこぼし、改めて離婚してよかった思った。離婚してなかったら、毎日こんな生活やと思って。ゾッとしたわと、冗談交じりに回想していた。